はいどうも、白滝です。今回の動画はもうすぐすればタイムスリップセレクション第4弾が登場してくるので、 DS 第4弾について話していこうかなと思います。まあ、どういったね選手が登場してきそうなのか、ガチャ内容は、まあ、この動画でね解説していこうかなと。まあ、今後もね、こういったプロスペースの情報に関して、まあ、どんどんね、投稿していくので、まあ、ぜひともね、チャンネル登録と通知、まあ、そしてね、この動画に高評価の方もよろしくお願いします。ではね、早速本編の方やっていきましょう。この動画で話していく内容の順番が、一つ目、ガチャ内容、二つ目、偶数弾でよく出る選手、三つ目、12球団の予想、まあ、順番にね、話していこうかなと思います。一つ目、ガチャ内容になりまして、TS 第4弾、偶数弾は、こういった内容で登場してきます。購入3回目、S ランク、タイムスリップ第4弾の選手1人確定。で、購入6回目、S ランク自チーム、タイムスリップセレクション第4弾の選手1人確定。奇数弾は購入3回目までなんですけれども、偶数弾は6回目に自チーム確定枠があるので、お好きな選手、欲しい選手がいる場合は、確定で取ることができます。第4弾はこういった内容で登場してきまして、まあ、こういったね、質問があります。第4弾、1500エナジーで自チーム枠を取るのか、それともランキングを周回して選択契約書でお好きな選手を取るのか、これね、どっちの方がお得か、そういったコメントがあるんですけれども、欲しい選手がいる場合はランキングを周回してください。まあ、メンバーにもね、よるんですけれども、まあ、大体ね、この時期、まあ、スピリッツもね、4400の選手が登場したので、ランキングはね、緩くなる傾向があります。藤波さんの時だったかな、確かツイッターで見たのが、まあ、600エナジーぐらいでね、藤波さん取れました。まあ、そういったね、情報もあったので、まあ、この時期、まあ、スピリッツ4400もね、登場しているので、まあ、ランキングに関してはメンバーにもよるんですけれども、まあ、緩くなる傾向はね、あるんじゃないのかなと思います。次に話していく内容が、偶数弾でよく出る選手、パリーグとセリーグね、まあ、数名いるので見ていこうかなと思います。オリックスであれば、平井選手、まあ、この選手はね、2段4段、また5段とかのね、自チーム確定枠で出やすい選手になっています。まあ、その他ね、ソフトバンク、村松選手、まあ、総力型の選手になりまして、もう一人が長谷川選手。まあ、長谷川選手もね、2段4段とか、自チーム確定枠で登場しやすい、まあ、登場したことがある選手になっています。4人目が西武、西口選手。まあ、西スライダーをね、持っている投手になりまして、まあ、この方もね、2段4段で出やすい選手になっています。まあ、その他ね、西武、岸さん。楽天で言えば、小山慎一郎選手。で、ロッテは、西野選手。で、日ハムであれば、まあ、高橋選手などが、まあ、偶数弾でね、出やすい、まあ、選手になっています。セリーグ見ていきましょう。ヤクルトであれば、畠山選手。まあ、自チーム枠のね、ガチャ内容で登場しやすい選手になりまして、横浜であれば、春選手。まあ、センター枠の選手になっています。で、横浜、ショート、石井拓郎選手。この方もね、偶数弾の、ガチャでね、出やすい選手になっていまして、まあ、巨人は、新岡選手。まあ、あともう一人ね、山口哲也選手など、まあ、こういった方々が、まあ、偶数弾でね、出やすい、まあ、選手になっています。そして最後、12球団の選手予想やっていこうかなと思います。DS シリーズに関してね、一つポイントがありまして、ポジションかぶりはあまりありません。まあ内野手がね、多く来ていたのであれば、次回、まあ外野とかね、投手、ポジションのかぶりはあまりね、ないということは覚えてもらえればなと思います。で、オリックスで予想したのが、まあ外野がね、いなかったので、まあ自分は最終更新が2020年のレフト枠 T 岡田選手を予想しました。まあデフォルトパワー A なので、まあリーグ的には使えてくる。まあオリックス純正の方にとっては、その同一選手比較で見ていきたいんですけれども、T 岡田選手は通常は2022年シリーズ1、この時ね、パワーが76。DS シリーズはね、デフォルトパワー A なので、オリックス純正にとっては、まあ、かなり欲しい選手だと思います。まあ、第4弾に関してはね、第3弾ほど、まあ、豪華ではないので、まさに純正向きの選手が多くはなってくるんですけれども、まあ、T 岡田選手がね、自分はオリックスのね、第4弾で登場してくるんじゃないのかなと予想をしました。特殊能力はパワーヒッター、チャンス、サヨナラ男。
ロードバンク見ていきましょう。これまでの TS シリーズ、まあ、先発とかがね、多くて、まあ、外野手がいなかったので、自分は、まあ、こちらもね、最終更新2020年の村松選手を予想しました。同一選手以下ね、2018年、そして2020年が最終更新。まあ、3年ぶりにね、ソフトバンク枠で、まあ、登場してくるんじゃないのかなと予想。弾道グラウンダー、ミートから75、54、82の総力型。まあ、守備適正、まあ、守備数値がね、レフト68なので、特殊で、レフト B にすることができます。まあ、あとはね、外野、すべて守ることができまして、特殊能力は走塁チャンスメーカー、内野安打。ソフトバンクは村松選手を予想しました。西武見ていきましょう。TS シリーズ、野手がね、多かったので、次回、先発枠、2021年最終更新の岸選手を予想しました。能力は9位から80、79、81。称号でオール A にすることができまして、まあ、球種を見ると、ストレート、スライダー、カーブ、チェンジアップなので、まあ、リアルタイム対戦で使うのは厳しい。まあ、リーグはね、かなり強いと思います。限界突破すればね、中継ぎ起用することができまして、オール A の中継ぎはね、かなり強いね。リーグはね、ほんと最強な投手。で、特殊能力は伸び、コントロール、尻上がりと、まあ、こういったね、特殊能力、能力を持った西武岸さんを自分は予想しました。楽天で予想したのが小山慎一郎選手、まあ、偶数弾でね、出やすい選手になりまして、能力は9位から77、61、59、称号で QA にすることができます。で、球種を見ると、ストレート、スライダー、カーブ、フォーク、高速シンカー、シュート。まあ、これは12球団のね、リアタイのオーダーに入ってくるのは難しい。まあ、純正向きのね、選手だと思います。中継ぎ、抑え、どちらもね、起用することができまして、特殊能力は、伸び、脱三振、援護。ロッテ見ていきましょう。予想した選手、抑え枠で西野選手を予想しました。9位から81、77、66。まあ、能力も高くて、まあ、西フォークを持っています。フォークの西。まあ、今ね、そのリアルタイム対戦の環境では西フォーク、あんまりね、使われていないので、まあ、そのリアタイのね、ガチオーダーに入ってくるかって言われれば難しいんですけれども、まあ、最近始めた方、無課金税の方からすれば、まあ、西フォークの中継ぎ枠は強い選手になってくるので、まあ、リアタイのオーダー、使えてくるんじゃないのかなと思います。まあ、特殊能力は脱三振機で平ランナー。日本ハムファイターズ見ていきましょう。TS シリーズ、外野手がね、登場していなかったので、自分は太田選手を予想。まあ、新庄さんも考えたんですけれども、来るんであればね、奇数弾で来ると思うので、偶数弾では、まあ、太田選手を予想しました。まあ、能力はね、76、77、76。称号でパワー A、あとはね、ミートパワーの同値にすることができまして、ライトの適正が A、まあ、無課金、微課金税からしたら、まあ、ライト枠としては、シリーズ1使えてくるんじゃないのかなと思います。まあ、シリーズ2では高橋由伸さんとかね、まあ、そういった強い方いるんですけれども、シリーズ1であれば、無課金、微課金税のね、リアタイのオーダー使えてくるんじゃないのかなと思います。まあ、特殊能力はパワーヒッター、固め打ち、流し打ち。まあ、パワーヒなんですけれども、まあまあまあ強い能力にはなっていると思います。偶数弾でね、よく出る先発、伊藤選手も考えたんですけれども、まあそれであれば新規枠ね、出した方がいいと思うので、まあ自分は、まあ石川選手を予想。まあ TS シリーズね、まだ登場していなくて、まあ通常とかね、覚醒、エキサイティングでは登場しています。で、参考する年代が2008年。12勝10敗、防御率が 2.68、最優秀防御率を獲得した年になりまして、まあそろそろね、TS で登場してくるんじゃないのかなと。横浜見ていきましょう。偶数弾で出やすい選手、そして、まあ、第1弾から第3弾すべて投手だったので、まあ、次回、まあ、石井選手、打者が来るんじゃないのかなと予想。まあ、能力、弾道中弾道、80、67、84の総力型。以前までは、称号でね、ミート総力の同値、まあ、あるいはミート型にすることができたんですけれども、2021年から、完全なね、総力型になったので、リーグで使うのはちょっと厳しいんじゃないのかなと思います。まあ、そうやね、まあ、翔太、坂本さんとか池山さんとかね、まあ、強い選手がいるので、ガチオーダーに入ってこないんですけれども、まあ、横浜純正の方にとっては、まあ、欲しい選手になってくるんじゃないのかなと思います。まあ、超チャンスメーカー、固め打ち、盗塁。阪神で予想した選手、これまでね、すべて打者だったので、次回投手、新規枠、秋山選手を予想しました。まあ、最終更新がね、2022年シリーズ1のエキサイティングプレイヤーになりまして、
DS シリーズでは2017年12勝6敗、防御率が 2.99 と、まあ、この成績を参考にして能力が作られ、まあ、TS バージョン登場してくるんじゃないのかなと予想しました。まあ、打者がね、1段から3段続いているので、まあ、阪神は、まあ、TS、まあ、次回ね、投手が来るんじゃないのかなと思います。巨人で予想した選手が、沢村選手。まあ、奇数弾でもね、出てくる選手だと思うんですけれども、まあ、菅野さんもいますし、まあ、他にもね、強い選手がいる。第4弾の目玉マーク、まあ、1500連引かす。まあ、あとはね、ランキングを周回させる。まあ、そういったね、大当たり枠、ゲーム内の強い選手として、まあ、第4弾沢村さんをね、目玉として出してくるんじゃないのかなと考えています。で、能力はワールドスターバージョンから抑えバージョン。まあ、先発っていうことも考えられるんですけれども、まあ、多分抑え枠で来るんじゃないのかなと予想しています。まあ、有原選手もね、ワールドスターバージョンに登場したので、まあ、沢村さんも抑え、能力は9位から81、65、66、まあ、ツーシームとね、スプリット持っていまして、限界突破すればどこでもね、起用することができる。で、タイピンチを持っているので、リアルタイム対戦で強い選手になっています。まあ、リアタイ勢が、まあ、引いてくれるね、ような、まあ、ガチャ目玉の選手として沢村選手を予想しました。広島見ていきましょう。最終更新が2021年の菊池選手が登場してくると予想。弾道中弾道ミートから81、70、81、ミート A、総力 A の同値になりまして、まあ、偶数弾でね、登場していた選手になります。で、何が強いのか、守備数値が88なので、特殊でセカンドイスにすることができる。セカンド S が TS 菊池さん。で、ショート S が、まあ、過去ね、2019か18年出ていた源田さんが、まあ、S にすることができまして、この2名しか、守備 S にすることができません。またセンターであれば、新庄さん、キャッチャーであれば古田さんが S にすることができるんですけれども、まあ、とてもね、貴重な選手になっていまして、まあ、2年ぶりに TS シリーズで、登場してくるんじゃないのかなと、まあ、リアタイの目玉マークとして、まあ、特殊能力は固め打ち守備職人満塁男、まあ、こういったね、能力、特殊能力、まあ、TS ね、第4弾の目玉マークとして登場してくるんじゃないのかなと。そして最後、中日、まあ、打者がね、多かったので、次回投手山井選手を予想しました。最終更新が2019年になりまして、まあ、能力は75、66、75。この時の成績が13勝5敗。もうちょっと、まあ、能力高くてもいいと思うんですけれども、36歳か。まあ、少しね、修正されて、まあ、再びね、2023年シリーズ1として、まあ、登場してくるんじゃないのかなと予想しました。まあ、球種を見ると、ストレート、高速シュート、フォーク、スライダー、まあ、斜めスライダーを持っていまして、まあ、どちらかというと、純正向きの選手かな。まあ、限界突破すれば、抑えも起用することができる。まあ、中日は山井選手を予想しました。今回の動画はもうすぐすれば TS 第4弾が更新されるので、まあ、4弾についてのね、情報を話していきました。まあ、結構ね、いいラインナップなんじゃないのかなと。まあ、第3弾ほどね、まあ、豪華になることはないので、まあ、目玉選手かな、沢村さんとか菊池さんとか、まあ、リアタイ的、まあ、スピリッツ4300でもリアルタイム対戦で使えてくるような選手を、まあ、ピックアップしました。まあ、皆さんのね、意見や予想に関しては、まあ、コメントでね、書いてもらえればなと思います。まあ、最後までね、動画を見てくれた方々、ご視聴ありがとうございました。まあ、次回ね、5万人目指して投稿しているので、チャンネル登録と、まあ、ぜひともね、通知と、TS 第4弾がね、楽しみだという方は、高評価の方もよろしくお願いします。ということで、ありがとうございました。